はい、続きですね。これとか、これをね、作っていきました。早速入れたいと思いますね。すべて使うんですよ、これね。こういうのを入れちゃいます。これはいいや。こういう図工とかの、これはいる。これは、プライバシー。じゃあ、どこにあるかな。まあ、いいか。こういうのをね、なんか図工で作ったらね、いらないっすね。ただ邪魔になるんで。こんなんなっちゃいました。じゃあ、これかな。よいしょ。これは、どうしようかな。腕が取れた。よいしょ。もったいない気もあるし、もったいなくない。まあいいや、これは置いとこう。これはなんだ、これ。汚ね。もったいないっすね。あとこれもゴミ、これはゴミじゃない。まあいいや、全部カットしよう。結構片付けてね、超綺麗になりました、自分的に。じゃあ、いきます。ドン。綺麗じゃないですか。ここら辺はいいとして、これの先じゃないか。ほら、めっちゃ綺麗でしょ。結構ね、この中に詰めたりしたんですよ。いやー、綺麗だね。はい、じゃあね、3月ぐらいからは、ここは母のところなんですけど、母が移動して、僕があそこでパソコンをやって、で、ここはまあ普通で、ここに僕のね、ベッドが来るっていうことなんで、はい。はい、じゃあ、